このシータ派になってくると、この呼吸でやっていくと、常に与えられて満たされている感覚を常に感じることができる。で、願い事がね、どんどんね、叶うようになってくるわけ。はあ、ついてるわ、私はついてるわとかさ、奇跡的なことが起きたりもするわけね。ところがほら、デルタ派になってくると、自分が全部原因を作ってるのは自分だから、自然にもう叶ってる状態しか思ってないんでね、ポジティブな願い事はどんどん叶ってしまうの、この状態だと。思った通りの人生を生きてる状態になるわけ。デルタ派っていうのは普通は眠ってる時に出る脳派なの。これ出るためには瞑想が必要だよね。瞑想ね。でも瞑想って言って寝てちゃダメなんだよ。ね、でこういう風な状態を作るためには呼吸がものすごく関係あるのね。